皆さんこんにちは。ノリツプロスタッフ稲田大地です。今回はですね、こちらミート、皆さんご存知このミートのサイズダウン、こちらね一口サイズにこう小さくなったモデルをご紹介したいと思います。で、名称はミート 29DRSS というこうねシンキングですね、こうスローシンキング、ゆっくりこう沈んでいくタイプ、このね小さくて沈むっていうことによって今までちょっと届きなかった攻めきれなかった部分を攻略できるというルアーになってます。はい、では2級ね実調しながらちょっといきたいと思います。で、狙い方としては本来の33の方は表層からちょっと大きい動きでゆっくりとこうレンジを入れていきながら探っていくっていうところなんですけど、さらにこの2級でやりたいってところはその1段2段下のレンジ、こうボトムとは言わないですけど、要は中層から下をゆっくりとこう小粒のものがね過ぎるっていうのを目指しているので、まずキャストしていただいて、で小さいですけどかなり飛ぶんで、竿を立てながらでも寝かしながらでも、要はゆっくりレンジが下の方へ入っていってくれるので、中層、もしくはさらにもっと下をゆっくり小さい、いい感じ。こうなかなか他のルアーで攻めきれないこう沖のね下側をこうルアーを引っ張って釣れるっていうところですかね。じゃあ途中になっちゃったのもう一回なんで、表層だったら他のクランクで下がればいいんで、あくまでも中層から下目を狙いたいんで、こう竿を寝かして巻けばより早く下の方入っていくんで、入っていく時もただ一方方向にこう引っ張ってるだけだと普通にこう斜めに入っていっちゃうだけなんで、こう斜めに切っていきながらもちょっと途中でこうロットでこうポジションをこう変えることによってこの DRSS をこう引っ張ってる視点が変わるんで、動き方も前のめりと平行とちょっとそのね動きの変化も出せますんで、ちょっとその意識しながらねいきたいと思います。で結構ゆっくり巻いても、ピリピリピリとこうね小粒なのでお尻を振ってアピールしてくれるんで、この DRSS って細かいこと、要はこれで入れ込んでいって自分が狙いたいレンジ入った時にそのまま平行がいいのか、こうラインスラックを少し出すと動きも弱くなるんですね。であとはこうクランクのリップに対してこう糸と竿を一直線にしてあげると一番これがストレスなくリップに水が当たる角度なんで、こうすると動きがちょっと強く出たりするんで、この辺使いながら下にこう潜らせるときは引っ張ってあげれば視点が下に行くんで下に行くで、まっすぐしてあげればまっすぐリップによく当たる。で上に引っ張れば下に潜ろうとしてるけど上に引っ張ってるんで、ちょっと上の方をゆっくりこう下に入ろうとするけど上に引っ張るんで、こうレンジをちょっと上の方引ける。結構引き方いろいろできますんで、そうですね、33はどちらかというとシルエットも大きいのでちょっと要は寄せる力が強いので、魚にアピール強く寄せたいときは今まで通り33で大きいちょっとシルエットと浮力があることによって動きが大きいもので呼びたいってことで、逆にこっち2級はやっぱちょっとシルエットちっちゃくて動きも多少弱くなるんですけど、その分魚が食いやすい、要は食わせに特化できているので、その時の状況に応じてどちらがいいかチョイスしていただいて、やっぱどちらもこうしっかり飛距離が出ますので、皆さんでも投げやすい。しかもあとやっぱこれちょっとシルエットも小さくなってますんで、魚が結構やっぱシルエット大きいとちょっとこう触れるような、こういたずらするのは当たり前なんですけど、やっぱ小さいんで食うってなった時だと結構しっかりやっぱこうガブって食ってくれるんで、どちらかというと当たり結構出ますんで、その辺はこうしっかり糸で竿が曲がるまで待ってあげた方が多分復帰くんいいんで、もう当たりがって食ったなと思ったらしっかり巻き続けてくる。これはこの2級じゃなくても基本的にルアーでリップがあるもの、リップが大きいものっていうのはやっぱりリップに対して水受けてるんで、このフッキングした時にフッキングで合わせてるんですけど、
ルアーのボディとリップがあることによって意外にフッキングパワーって伝わってなかったりすることがあるんで、どちらかというとこうリップのある大きいクランクの場合はしっかりかかったらフッキングするイメージで、しっかりこの竿のベントカーブを使ってきれいに曲げてあげるっていうのがすごく大事ですよね。もうこれで例えばグッて入っていったら、もうしっかり持ってきながらグググってこうちゃんと入れ込んであげた方が針は残ります。基本的にそれは多少アングラーの好みも分かれるんですけども、ノリーズ製品のロッドでいくとやっぱりこうリップの大きいものとかアクションの強いものになると、やっぱロッドパワーとやっぱトルクっていうものが必要になったりする場合がありますので、そういう場合やっぱスパイカーローシリーズが3ピースですけど、やっぱりしっかりトルク感とパワー感があるので相性はいいと思います。で、今回のこう2級ちょっと小粒で小さいサイズの場合はこういうちょっとやっぱこう当たりも小さかったりするときにしっかり合わせられるように、やっぱエステルラインも使いますので、その時はこの S クローザー、こういう高弾性のタイプの竿の方が相性はいいと思います。で、あと2級のマル秘テクじゃないですけど、この着水してホールさせるとどっちかというとこれまっすぐ下を向いてゆっくりこう沈下していくんですよ。これやっぱマスってああいう風にすごいゆっくりいくものにああいう風に興味示すんで、結構この投げてああいうホット系メソッドじゃないですけど、こういうのも使える。ああいう風に結構興味津々でああいう風に見に行くんで、こうやって。あとミート2級のこう面白いところっていうか使い込み要素としてご紹介したいのが、ダブルリング、ダブルフックで、このフックのサイズが大体このボディに対しては10番、9番、8番、大きくて7番ぐらいが一応乗せてもいいかなっていうところなんですけど、そのフックサイズによってそのフックの番手の重さグラムによってこの沈下速度とそのレンジがちょっと変わるんですよ。その小さいんですけどフックの重みで微妙なこの沈下速度入り方が変わるんで、そこは皆さんちょっとその釣り場で自分が一番ベストなそのフッキングを出すための針と、その針もプラスフッキングだけじゃなくてそのレンジ感と入り方っていうのを見つけてあげると、またさらにこう一歩ね面白い使い方ができますので、使い込み要素としてこの針のセッティングっていうのも皆さん独自で探すといいと思います。ミート2級この新しく出ますけどね、こう結構ねこのアングラーの引き出しっていうか引き方によって結構いろんなこうチューンとかカスタムとかね、かなりこう使い勝手がよくこう使い込んでいくことによって自分しか取れない魚とかもね見つけられるような結構かなり面白いルアーとなってますので、ぜひ皆さん試してみてください。